ホリエモンチャンネル。はい、053期生の松本誠です。よろしくお願いします。自分からは月を仕事にするということについてお話します。まず僕の好きなものはカメラと食事、鉄道を撮ることと、それを通した旅をすることです。自分はこれらの好きなものを何か活かせないかなと思って次のものを考えました。それが写真の出前屋さんというものです。どういうものなのかというと、希望された場所になるべく安く行って、そのどこどこの景色を撮ってほしいとか、そういったものを撮ってくるものになります。で、どういった人を見込んでいるのかというと、行ってみたい場所がある人、例えばご高齢の方とか、なかなか忙しく行けないとかいう人のとか、 SNS やサムネ用の画像が欲しい人、あとは自分だけのオリジナルの写真集が欲しいといった方をに向けて出しています。で、ここからは自分個人の活動なんですけど、自分もちろん写真をやっているので、フォトコンテストにも何作品か出しています。そしてゼロコならではですかね、 HI で動いてみたということで、 HI のイベントの撮影に交通費だけもらって、あとは全部無料で行きますよというのを6月から始めました。ここからは自分の作品について紹介します。これなんですけど、これ自分が一眼レフ初めてちゃんとしたカメラを買って撮りに行った風景になります。これ長野県の東御市にある道の駅で撮ったものなんですけど、この日ちょうど雲が動きが面白くて、で、下の田んぼの部分がいい感じに光ってたので、そこを切り取ってみた絵です。で、次も夕焼けなんですけど、これはさっきの田舎の風景とは違って、都市部の密集した感じを出したかったので、ビルに夕焼けの赤をかぶせて撮ってみました。で、次のカットなんですけど、これ普通の写真ではなくて、鳥居の部分に波がかかっていると思うんですけど、その波がかかっているカットを何枚も何枚も集めてフォトショップで合成したものがこれになります。あと分かりにくいかなと思うんですけど、鳥居のところにちっちゃい鳥が乗っているのがちょっとアクセントになったかなと。で、次なんですけど、これ長野県の神戸市にある、じゃない、長野県の神戸線で撮った一枚になります。ちょうどこの路線は2路のディーゼル車が走っているのどかな風景な場所なんですけど、それを抜き出してみました。で、この新幹線はもう今は走っていないんですけど、2階建ての迫力がある絵を出したかったので、望遠気味にして、で、ちょうどボディの部分が切れる感じで入れてみました。で、もちろん自分は食べることも好きなので、これ、赤羽駅の改札内にあるナポリタン屋で、ナポリタンを頼んだので、それを撮ってみました。で、この絵なんですけど、この日は夕焼けの雲がとても面白い形をしていたので、電線を入れながら望遠で切り取ったになります。そして今紅葉の時期なので、もちろん紅葉も入れようということで、背景がグレーになってると思うんですけど、背景の部分実はビルがありまして、そのビルをあんま目立たせてなかったので、思いっきり背景に使ってもみじを目立たせたという絵になります。これらものを通して、堀江さんに伺いたいことは以下の2つで、まずこのサービスの全体的な周知を HIU でやって出していいのか、それとも一般に向けて出してしまうのかということと、あと自分ではまだ足りないよっていうスキルがあればお願いしたいです。よろしくお願いします。はい。お疲れ様でした。はい。
多分その写真家で成功する一つのパターンって、まあ、画家もそうなんですけど、その自分のスタイルを確立することなんですよね。で最初の方の写真ちょっと見せてもらっていい、はい、これの前とかこれとかこの次のやつとか僕いいと思うんですけど。ありがとうございます。いや要はその作風って僕は多分そのインスタとかやってます。やってます。インスタ 何で登録してる？M.Makoto っていうのはあの M.? 統一感がないよね。そう、結構もういろんなものを。そうだから違うんですよ。これでなんか全部いいねが同じぐらいしかついてないな。あでもいいたくさんついてるのってあるでしょ。はい。なんかいつもよりいいなみたいな40いいねとかついてるのもあったりするじゃん。なんかだから要はそのこれは載ってなかったけど今見たら、はい、そういうのが実は大事で、その作風をどんどん自分の作風に寄せていくんですよ。これみんなそうで、そのヒットしてる写真家とか画家とかもう誰の写真が分かるような誰の絵か分かるようなやつにもう最終的に全部自分寄せてくるんですよ。例えば村上隆だったら、はい、あのなんか変なニコちゃんマークみたいなのしかないじゃん。確かにあれだったら村上隆ってもうなんかいろんなバリエーションの村上隆がいるけどあれじゃん結局、はい、彼もだからあれにたどり着くまでにすごい時間かかってるわけ。あれが受けたからあればっかりあるわけ。みんなそうなの。蜷川美香、写真家だったら例えば蜷川美香って言ったらもう蜷川美香ってわかるじゃん、はい、何作っても蜷川マスクだったらあれ蜷川美香のマスクってあんな感じだからさ、映画もそうじゃん、はい、わかるでしょ。だからそういうのを自分のその自己流の自分流の何かを、これとかさっきの写真、これの一個前とか、これ割とありがちなんだけど、その前の一個前のやつ見せて、これとか割といいと思うのよ。この方向性って悪くないと思うよ。なんか深い感じの青の中にすごい 金色がこうバーってなってるような、この写真とかすごくいいと思うんだけど、今だから伸ばしてるっていうかフォロワー数伸ばしてる写真家とかってこういうインスタで、で、これさ、正直さ、別にさ、英語でキャプションつけてたらさ、グローバルじゃん、コンテンツ的には。はい。グローバルでもっと個性を出していくとすごいファンが増えていくと思うんですよ。なるほど。だからそのハッシュタグとか、はい、そのいいねの数とか、そのフォローしてくれてる国とか、いろんなものを分析しながら、これデータ解析なんで、はい、で細かく、あこれすごいいいねついたなとか、これ全然ダメだったなとか、そういうので自分のところの写真をどんどんブラッシュアップしていく。そして何が受けてるのか方向性を見ていく。それがオンラインでタダでできるじゃない？はい。だからやらない手はないよね。うん。っていう、ちょっとね、食べ物の写真いまいちだったから。だからわかんない。それの、まあ、鉄道もこういう感じのイメージで、絶対こういうイメージで撮る人みたいな感じになってると、なんか、だんだんファンが増えていくと思うんですよ。で、それ結構ファン増えるんですよ。っていう、そのアーティスティックなクリエイターとしての、はい、その自分の名前を売っていくみたいな作業は地道に、やっぱ何年もかかると思うんで、それは地道に広げていくしかないね。うん、でも、まあできると思うよ。全然。で、あと枚数をとにかく取ることですね。枚数と。自分の中にも1個入れてます。自分の中にもやろうと思って、いつもやってます。うん、5、600枚撮っていくのがザラなので、うん。で、あと加工ね、さっきちょっとさ、フォトショップで加工したやつ見せてもらったじゃん。あ、これ、うん、うん。別にこれがすごいいいとは俺は思わないけど、その加工をしていくっていうのも、一つの、個性につながっていくんですよ。俺がなんか最近、何年、2年ぐらい前にあった、カメラマンがいて、で、そいつが結構、ツイッターのフォロワー50万人、あ、ツイッターじゃねえや、インスタのフォロワー50万人ぐらいいて、で、そいつが、やっぱりすごい個性的な写真を載っけてて、はい、
乗っけてたんですよね。でそれでやっぱその手法としてはその必ずもう同じやつを乗せたいんですね。ほら見たことあります？これ。いや、ないです。初めて。この人の写真って大体こんな感じなのよ。でたまにね、そのどうやってこれを撮りましたかみたいなのが、例えば富士山とかでもこんな風に撮るわけ。そうか。これ多分フィルターかけまくってるから。ですよね。こういうのとか。わかるでしょ、はい、どうやってフィルターかけてるのかわかると思うけど。ああ、なるほど。うん。もうこの人の写真って絶対わかるわけよ。で、この人ね、大体写真載っけると4万いいねとか5万いいねとかついちゃうし、フォロワーさんが63万人いるわけ。でも、この人も、これでだから彼の個性って出てきてるし、フィルターバージョン、ノンフィルターバージョン、いろいろ試してみて、はい、いいねが増えていくかどうか、みたいなところは。これはね、すごいフィルターかけてるから。で、もう一つは、その、サービスの方、はい、まあ、要は、写真撮りに行きますってサービス。はい、あれは、僕は全然ニーズあると思いますよ。でもね、安くやらなくてもいいと思うよ。ちょっと高めに釣り上げちゃっても。釣り上げるっていうか、普通に市場価格。はい。安くやりますって言ったら、あんまりいいお客さんつかないんで、ちゃんとした値段を取った方がいいと思うよ。で、ニーズはあると思うよ、全然。まあ実際、ゲッティイメージズとか、そういう写真、サービスとかあるじゃないですか、はい、だからなんかフォトライブラリーサービスみたいなのにも登録できるし、その使わなかった写真を別に自分で登録すればいいわけだし、にクライアントさんに頼まれたやつは全然あると思うし、まあ HIU 内で募集すれば、まあお試し価格でみたいな感じでやれば全然それは来ると思うし、まあさっきも質問プレゼンでも言いましたけど、クラウドファンディングとか活用して事業立ち上げても全然いいと思うし、普通にこれは、あとまあスキルシェアサービスとかあるじゃないですか、はい、スキルシェアサービスとかクラウドワークスみたいなクラウドソーシングサイトとか、はい、そういったところに登録しても全然いいと思うし、ただあんまり安すぎるともったいないんで、全然僕も例えばスキルシェアサービスを使ってやってることって、例えばなんか自分が沢登りっていうその川をこう登っていくアドベンチャーがあるんだけど、はい、そういうのを別に普通にプライベートで何人かで登って、で GoPro とかでずっと撮影してんだけど、それ編集するの大変だから、編集だけそのクラウドワークスとかに頼むとなんか3万とか5万とかでやってくれるから、ただ人数割で1人何千円とかで自分の思い出を全部ムービーにしてくれたりとかするじゃないですか、はい、めっちゃ良くないですか？めちゃくちゃいいっすね。でも全然そういうのムービー編集サービスやってくれる人たちいるし、はい、逆にそうカメラマンとかもそのまあさっきのその出前サービスもそうですけど、普通にその出張してカメラマンみたいなのはすごくまあ一般的にニーズはあるし、うんうん、っていうようなところで、全然その、まあそのためにはやっぱりその自分の作品群というのを、やっぱり、請負だと、だんだんそのカメラの性能上がっていくんで、スマホのカメラとかの性能めちゃくちゃ上がってるじゃないですか。はい、そうですね、本当に。うん。だから、まあこの iPhone 13 Pro の動画のシネマティックモードとか、もうめちゃくちゃ上がってるんで、まあ、そこはやっぱその民主化していくというか、高いカメラ買わなくてもこれでできるってなると、やっぱそのセンスのいい人が、でフィルターとかも簡単に使えるし、うん、っていう意味ではなかなかいろいろ競争激しくなっていくと思うんで、やっぱそのアーティスティックなところをどんどんちょっと増やしていかないと多分大変になってくるのかなっていうふうには思いますね。なるほど、はい、ありがとうございます。まあでも全然ポテンシャルあると思うんで、
今のうちにたくさん写真を撮っていった方がいいんじゃないかなと思います。はい、大丈夫ですか？大丈夫です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。雑談アプリは月額1500円でビジネスパーソンの音声聞き放題、そして動画も見放題ということで、いっとるし。 No, no, no telephone.